スポショップもそう井上です。今回は畠山9シリーズの公式キャッチャーミット修理前アップしていきたいと思います。切れているところはですね、こちらのウェブのよく切れるところ、さらにですね、ウェブでいきますと、こちらの芯材パックリ、割れちゃっているので、気になるので交換していきたいと、ご希望となっております。なので、上部と、下部のウェブのレースの交換していきたいと思います。そして周りのですね、レースの方も細くなっている部分があるので、レースの調整、いたしまして、安心してお使いできるキャッチャーミット直していきたいと思います。